審判。フランツ・カフカ。前回の続きからです。ところが頭取代理は頭脳労働をする活発な人によくありがちなこの手仕事にすっかり夢中になってしまっていて、飾り縁の一部は今確かに引き上げられ、その小さな柱をどうやってまた元の穴にはめ込むかという段階に差し掛かっていた。これは今までのどの段階よりも難しかった。とうとう頭取代理は立ち上がらねばならなくなり、立ったまま両手の力でその飾り縁を机板に押し込もうとし始めた。だがどんなに力を込めてもそれがうまくいきそうになかった。 K は書類を読みながら、ところで彼はその場の思いつきの話も随分交えていた。頭取代理が立ち上がったことさえぼんやりとしか見ていなかった。頭取代理のこの片手間仕事から完全に目を離したことは一度もなかったけれども、頭取代理の動きはどこかで自分の朗読とつながりがあるはずだと思っていた。だからそれにつれて彼も立ち上がって、ある数字の下に指を当てながら頭取代理に一枚の書類を差し出した。頭取代理はしかしその間に両手の圧力だけでは足りないと見て取ったのか、決心するや否や彼の全体重をかけて飾り縁にのしかかった。今や無論仕事はうまくいき、小さな柱は皆ギーッと音を立てて穴にはまったが、急いだあまり一箇所で柱の一つが折れ、その上の華奢な足が真っ二つになった。ろくでもない木だと頭取代理は腹を立てていった。断片。彼らが劇場から出たとき外は小雨が降っていた。 K はすでにその脚本とひどい上演とでぐったりしていた上に、叔父を自分のところに止めなければならぬと考えると、全く打ちのめされたような気分になっていた。今日こそはぜひ FB と話そうと思っており、多分今からでも彼女と出会う機会は見つけられそうだったのだが、おじが一緒ではそれも完全におじゃんだった。無論まだおじが利用できる夜行列車はあった。しかし K の訴訟のことで頭がいっぱいの今日、おじをその気にならせることはまず全く見込みがなかった。にもかかわらず K は大した希望もなく試みにこう言ってみた。おじさん、近々のうちにどうしてもあなたの助けがいることになりそうなんです。どの方面でということはまだ分かっていませんが、いずれにしろそういうことになりそうなんです。お前は私を当てにしていい。とおじは言った。私はいつでも実際どうやったらお前を助けることができるかとそればかり考えているんだ。おじさんは昔からかばりませんね。と K は言った。ただ僕は近くまた町まで来てくださいとお願いするようなことになったら、おばさんが気を悪くなさるんじゃないかとそれが心配なんですが。お前の事件の方がそんな不愉快よりよっぽど重大だ。それには賛成できませんがね。と K は言った。しかしどうあろうと不必要に僕はあなたをおばさんから引き離したくありません。数日中にはまたあなたに来ていただくことになりそうなんですから、差し当たり今はお帰りになりませんか。明日かい。ええ、明日にでも。と K は言った。なんなら今晩これから夜行ででも、あれが一番楽ですからね。
ト書き。フランツ・カフカのすべての言動と同じように、作品とその出版に対して取った彼の態度にも、独自で深いものがあった。彼がこういった事柄を扱う際にいつも抱いていた。したがって、意向発表の際にも基準となる諸問題は、いくら重視してもしすぎることはない。彼がその問題をいかに重視していたかをいくらかでも知るためには、次の事実が役に立つかもしれぬ。すなわちカフカがこれまでに公表したほとんど全部の作品は、どれも私が策略と説得によって彼から巻き上げたものなのである。もっともこのことは、彼がその生涯の長い期間書くということに多大の幸福を感じていたことと矛盾しない。彼が小さな集会で人を引きつけずに置かぬ熱意と、どんな役者も及ばぬほどの生き生きしたリズムで自作を朗読するのを聞いたことがある者は、誰でも作品の背後にある本物のとどめがたい創作欲と情熱とを直に感じ取ったものであった。にもかかわらず、彼が自作を否認するに至ったのには、その根底にまずある種の悲痛な体験があった。それが彼をして自己サボタージュへ、したがってまた自作へのニヒリズムへと導いたのである。が、それとはまた別に、彼が作品に最高の宗教的基準を当てはめ、さまざまに思い悩んだ末、当然のことながらそれが基準に合致しなかったということもある。彼の作品が信仰や自然や魂の完全な健康を求める多くの者にとって強力な助力者になり得たかもしれぬということは、彼にとっては何の意味も持たなかった。それにしては彼は正しい道を求める上で、自己に対しあまりにも容赦なさすぎたし、また他人ではなく何よりもまず彼自身が忠告を必要としていたのだった。自作に対するカフカのこういったネガティブな態度を、私としてはそのように解釈する。彼はしばしば書いている間中、書き手に差し出される偽りの手という言い方をした。また書いてしまったもの、ましてやその公表は、それ以後の仕事の妨げになるとも言っていた。そんなわけで彼の本が一冊現れるまでには、克服すべき多くの抵抗があったのだ。とはいえ出来上がってきた美しい本に対し、また時にはその反響に対し、彼が喜びを感じなかったというのではない。彼が自分自身や自分の作品を、いわば好意ある視線で、全くイロニーなしにではないが、しかし友愛のこもったイロニーの目で、眺めやる時もまたあったのである。そしてそういうイロニーの背後には、妥協なしに最高のものを求めねばやまぬ恐ろしいパトスが隠れているのであった。フランツ・カフカの遺品中に遺書は見つからなかった。ただ机の中に多くの他の書類に混じって、私宛のペン書きの折りたたまれた紙片があった。紙片に書かれていたのは次のような言葉である。愛するマックス、最後の頼みだ。僕の遺品中に、つまり本箱、戸棚、自宅と事務所の机、その他どこでも何かがしまわれているところ、君の気づいたところで、日記、原稿、自他を問わず手紙、スケッチ、等々が見つかったら、残らず読まずに焼いてしまってくれ。また君や他の人が、彼らには僕の名で君から頼んでください。持っている手紙やスケッチも同様に焼いてくれたまえ。君に渡したくないという人たちの持っている手紙は、少なくとも彼ら自身の手で焼き捨てる義務があると言ってやってください。君のフランツ・カフカ。さらに詳しく探すと、鉛筆書きの色褪せた明らかにもっと古い紙片が見つかった。それにはこうある。愛するマックス、今度はもう再起できないかもしれぬ。一月も肺の発熱が続いた後だから、
廃屋になるのは多分避けられまい。僕がそう書いたからといって、それが来るのを避けるわけにはいかないのだ。それゆえ万一の場合に備えて、今まで書いたものに関し、僕の最後の意思を記す。今まで書いたものすべてのうち、認めるのは次の本だけ。判決、家父、返信、流刑地にて、田舎医者、それと物語、断食芸人、観察の2、3部くらい残っていても構わないが、それはわざわざ破棄する面倒を人にかけさせたくないからのことで、一冊でも新たに印刷してもらいたくない。以上5冊と物語を認めると言ったって、決して増刷して将来に伝えたいということではないのだ。逆にそれらが全部なくなってしまうなら、それこそ僕の本来の願いにぴったりなのだ。ただ僕は、それらはすでに一度世に出てしまったものなのだから、保存しておきたいという人があれば、無理に邪魔はしないというに過ぎない。一方それ以外で僕の手になるものは全部、雑誌に載ったものも原稿も手紙も、およそ手に入る限りは、また差出人に頼んで手に入る限りは、一つの例外もなく、これらすべては一つの例外なく、できうれば読まずに、君がちょっと覗くくらいは拒まないが、それでも君が読まないならそれに越したことはない。いずれにしろ君以外のものは誰一人覗いてはいけない。ともかく全部例外なしに焼却してくれたまえ。しかもできる限り早急にそうしてくれるよう頼む。フランツ。このような断言的に命じられた方針があるにもかかわらず、私が友人から要求された禁書行為の実行を拒んだのは、無論それなりの理由あってのことである。理由のうちの2、3は公的な論議に適しない。が私の考えでは、公表しうる方の理由だけでも、私の決断を理解してもらうに十分であろうと思う。主たる理由はこうだ。1921年、私が職を変えたとき、私は我が友人に言った。僕は今度衣装をものにしてね。その中で君にこれとあれは破棄し、他のものは見直してくれと頼んでおいたよ。するとカフカはそれに対し、机の中から例のペン書きの紙片を取り出して見せ、中身は見せずに言った。僕の遺言は実に簡単なものさ。全部焼いてくれ。と君に頼んであるだけのもの。私はその時自分がした返事をまだ正確に覚えている。君が本気でそんなことを頼んでいるんだったら、僕は今のうちに言っとくしかないね。そんな頼みには応じられんと。このやりとりはいつもの通り冗談めかした口調で行われたのだったが、そこに密かに真剣なものが含まれていることは暗黙のうちに互いに察していたと思う。この時私のした拒否が本気であることを彼が知った以上、もし後で彼のした指示が絶対的かつ真剣なものなら、フランツは私以外の誰かを遺言執行人に定めなければならなかったはずである。彼には当然予想できたはずだから、私はこんな苦しい両親の格闘に陥れたことに対し、私は彼を恨んでいる。なぜと言って彼はよく知っていたのだから、私が彼のどの一つの言葉にも捧げた狂心的な尊敬の念を。一度たりとも曇ったことのない僕らの22年間の交友において、ただの一枚の紙片、彼がよこした一枚の絵描きでも、私は捨てたことがないものであるの。だから今言った彼を恨んでるという言い方を誤解しないでもらいたい。彼こそは常に私の全精神生活の骸骨だったのであり、彼に負っている無限の幸福に比べたら、これしきの両親の格闘の苦しさなんぞ何であろう。さらにそれ以外の理由、鉛筆書きの紙片の命令は
フランズ自身によっても守られなかったのである。なぜなら彼は後ではっきりと許可を与えたからだ。観察のいくつかの部分を某新聞に掲載することを、またその他の3つの短編が公表されることを、そして彼自身それらを断食芸人と一緒にデシュミーデ書店に渡したのである。さらに言えば、先の2つの指示は我が友人の自己批判傾向が最高に達した時期に書かれたものなのである。しかし彼の晩年においては、彼の全存在は思いもかけなかった新しい幸福な肯定的な展開を行って、自己嫌悪とニヒリズムを消滅させたのであった。さらに意向を発表しようという私の決意をいくらかでも軽くしてくれるのは、カフカからどの一編でも作品を発表させようとするときにせざるを得なかった、しばしば嘆願にさえなった、あれらすべての激戦の思い出である。そのように争ったにもかかわらず、彼は結局後になれば発表の事実と和解し、相対的に満足したのであった。最後に、死後発表の場合には、例えば発表がそれ以後の仕事を誤らせるとか、個人的な辛い時期の思い出を呼び覚ますとか、そういった一連の動機が消滅するわけである。カフカにとって、発表しないことがどれほどその生き方の問題と結びついていたかということは、彼との会話は皆そうだったが、私宛の次の手紙からもわかるであろう。長編小説は同封しない。過ぎた苦闘の後なぞ見せた何になるんだ。僕が今までに焼却してしまわなかったからという、ただそのためにかい。それなら今度行った時にきっと焼いてしまうさ。ああいう芸術的にさえ失敗している仕事を取っておく意味なんてどこにある。あるとしたら、いつかこの断片群から一つの全体が苦境に陥った時、僕がその胸を叩けるような上級裁判所が組み立てられるかもしれぬという希望の中にだ。ところが僕はよく知っているんだよ。そんなことは不可能だと。あそこからは助けなぞ来るわけがないと。だったらこういう知るものをどうしたらいいか。この認識を前提とすれば、当然そういうことになるが、僕を助けられぬものは僕に害を加えないというのだろうか。特に敏感な人々の心にはいつでも出版を禁じたくなるような気持ちが一部残っているものだし、それは私にもよくわかる。けれども、この敏感さという甘い誘惑に抵抗することを、私は自分の義務だと思う。その際、決定的な要素は無論今までに伸びてきたことではなくて、ただ一つ、カフカの意向が実に素晴らしい宝だという一字である。彼の他の作品と比べても、ここに彼の書いた最良のものがあるのだ。私は正直に告白する。この文学的倫理的な価値という一字だけでも、私の決心を一切反駁できぬほどの厳密さで定めるに十分ではなかろうか。ただ残念なことに、遺作の一部において、フランツ・カフカは彼自身が遺言執行人になってしまっていた。彼の部屋で私は大きな四つ折り版ノートを10冊発見したが、それには表紙しかなく、内容は完全に破棄されていた。さらに彼はその他にも原稿の束を何冊か焼き捨てていた。彼の部屋に見出されたのは、わずかに原稿一束と自伝的な秘策だけだった。この最後の書類の中に、いくつか完成した、あるいは完成に近い物語が見出さればすまいかと私は期待している。それ以外には、動物小説一編とスケッチブック一冊が手に入った。遺作のうち一番貴重な部分は、したがって著者の遺憾から折りよく救い出され、安全な場所に移されたいくつかの作品にあるわけである。それがこれらの3つの長編小説なのだ。
すでに発表された短編「カフ」はアメリカを舞台とする長編小説の第一章であり、最終章も存在するので、どんな欠落もないはずである。この長編は死者の女友達のところにある。他の2作、城と審判とは、私が1920年と1923年に自宅へ持って帰ったが、このことは今日でも私の大いなる慰めだ。フランツ・カフカはこれまである程度当然のことながら一個のスペシャリスト、つまり短編の名手とみなされてきたが、これらの長編によって初めてカフカの本領は大きな叙事詩的形式にあることがわかるであろう。遺作中の大体4巻を構成するはずのこれらの作品によってのみ、しかしカフカの魔的な人柄の魅力が尽くされるものではない。差し当たり書簡書の出版は考えられていないが、それらの一つ一つも彼の文学作品と同じ自然さと強度を持っているのである。だからたとえ小さい範囲でも寄与を失せず、この独自なる人間の表現として記憶に残っているものは何でも皆集めるよう着手することになろう。ただ一例だけ挙げておくと、私は今思い出して残念でならぬが、カフカの家にはもはや見つからぬどれほど多くの作品を我が友人は朗読して聞かせたか、少なくとも部分的に朗読したり部分的にプランを話して聞かせてくれたことか。どんなに忘れがたい、実に独創的な、実に深い考えを彼は私に話して聞かせたことだろう。我が記憶、我が力の及ぶ限り、私はそれらの一つとて失わせたくない。長編小説「審判」の原稿は私が1920年6月に手に入れ、直ちに整理したものである。原稿には題名がついていなかった。が会話の時カフカはいつもこの小説に「審判」という題を与えていた。章の区分および各章の込み出しはカフカの手になるものである。各章の配列に関しては私は自分の漢字を当てにした。がこの小説の大部分は友人の朗読によって聞いていたから、原稿を整理する際私は心中それらの記憶を当てにすることができたのである。フランツ・カフカはこの小説を未完だとみなしていた。現存の最終章の前にさらに不思議な訴訟の 2,3 段落が描かれるはずであった。一方作者が口頭で伝えた意図によれば、訴訟はついに再更新までは進むことなく、したがってある意味では小説は未完のまま、つまり無限に続くものであった。ともかく仕上がっている最終章を含めて完成している各章は非常に明瞭に作品の意味と内容を明らかにしているから、作者自身は作品をもっと続けるつもりであった。当時この小説が持っていた膨大な紙束を前にして、私のしたことは完成した章と未完の章とを区別することに限定された。未完の章は遺作章の最終巻用に残してあるが、それは筋の進行に何ら本質的なものを含んでいない。それら断片の一つは作者自身によって夢の台のもとに田舎医者の館に収められている。完成している章ばかりがここに集められ配列された。未完のものでは一つだけ、明らかにほとんど完成しているものを4行ほどちょっと置き換えることで第8章としてここに収めた。言うまでもないが、テキストには何一つ手を加えなかった。ただたくさんある省略記号は正しく書き直した。例えば FB の代わりにフロイライン・ピルストナー、T の代わりにティトレリというように、
またいくつかの小さな誤りを訂正した。これは明らかに作者が決定的な見直しをしなかったために原稿に残ったものである。マックス・ブロート。